お客様満足のナンバーワン 100% 新車感 100% 新車感国内全メーカー新車最安値に挑戦中。販売エリアは日本全国。年間販売実績約1700台、リピート率驚異の 50% 超え。お客様生の声ホームページに公開中。 100% 新車感。いつも新車館チャンネルをご覧いただき誠にありがとうございます。 100% 新車館つくば中央店の天野と申します。本日はよろしくお願いいたします。弊社では新型コロナウイルス感染症に伴うガイドラインに沿った対策を実施しておりますが、お客様同士の接触を避けるためにも来店時のご予約をお願いしております。またご来店が難しいお客様のためにウェブ商談システムを導入いたしました。パソコン、スマートフォン、タブレットからも簡単に商談可能です。こちらも合わせてご利用ください。はい、本日は、弊社がスポンサーを務めます渋谷クロスFMエンタメジャックで、アシスタント、そして、タレントとして、活躍していただいてます、宇佐美愛理ちゃんにお越しいただきました。はい、皆さんこんにちは、宇佐美愛理です。よろしくお願いします。はい、本日はあの弊社の制服を着ていただいて、はい、スタッフの一員として、はい、車の方を紹介お願いします。はい、頑張ります。よろしくお願いします。普段はどんな活動をされてるんですか？普段はバラエティやグラビア、マルチに活動しております。第3木曜日にこちらのラジオでも出演してますのでよろしくお願いします。よかったらインスタグラムやツイッターもいつも更新してますのでこちらに来てください。お願いします。本日紹介させていただくお車は2020年6月に新型としてデビューしました、はい、新型のトヨタのハリアになります。今年の6月にまだデビューしたての車になりますね、はい、あ、素敵ですね、はい、なので、街でもやっと見かけるかなぐらいの、あ、そうなんですね、まだなかなか納車が間に合ってないような車で、非常に街中でもなかなか見かけないかもしれませんけど、はいはい、早速ですけど、はい、車を一緒に見ていきたいと思いますけど、はい、こちらの車のグレードが、はい、ガソリン車、ハリアのガソリン車の2000の Z っていうグレード、はい、Z っていうグレードはこのガソリン車のハリアの中では一番上、おー、すごいですね、最高級グレード、おー、すごい、うん、なので、非常にね、装備もこちらはメーカーオプションの方で充実した装備がついているので、ちょこっとだけ紹介したいなと思います、はい、お願いします、はい、パノラミックビューって言って、バックビューで見ると前方全体が見えるオプションがついています。それが至る所にカメラがね、前にも、ね、前側にも見る、はい。あ、本当ですね。すごい。これね、ちっちゃな、はい、これがカメラですね。はい。はい、で横に来てもらって、はい、横にもカメラがあります、うん。どこでしょう。あ、ここですか。そうそう。すごいですね。そうです。これですね。はいはい。こちらがカメラがついて。でちょっと上行くとオプションでこれ屋根黒く見えるんですけど、こちらが本当ですね、黒いですね、本来は白いものなんですけど、これは調光型といって色が、変わる、中から見た時に、すごい色が変わるタイプの、はい、サンルーフ、パノラマルーフ、開きはしないんですけど、はいはいはい、中から空が見えたりようね、そのまま、暗くできたり、すごいですね、はい、できるサンルーフ、パノラマルーフついてます、はい、で横ぐるっと回ってもらって、はい、今度後ろですかね、はい、後ろも、カメラありますね、ここに。そうですね、はい、これはもうバックカメラと同じで、うん、これで、全部左右のミラーと後ろで全部で全方位のチェックができるんですね。そうですね、すごいですね、事故とかにもね。そうですね、はい、ね、この辺にちょっと座ってたってことで、見えない、資格がないようにね。そうですよね、はい、やっております。すごい。早速ね、はい、あれなんですけど、せっかくなんでちょっと運転席、いいですか、はい、はい、あ、ありがとうございます。失礼します。わー、すごい、なんかどうですか、高級感ありますよね。すごい、めっちゃ高級、はー、すごい、あ、いいですね、サラサラ、はい、ここももちろん本革巻きのステアリングになってるんで、握った感じがね、はい、なんかすごい持ちやすいですね。あ、いいですよね、やっぱりね、はい、サラサラ、
買いやすい、まあ、長距離乗ってもね、疲れないようにね、やっぱ、はい、あとはちょっと電動、はい、足が短いね、ちょっと前いやいや、まあ、電動ですので、はい、すごいですね、めっちゃかっこいい。では早速なんですけど、はい、一回エンジンかけてみましょうか。あ、はい、ブレーキを踏んで、こっちをブレーキを踏んで、コースですよね。そうですね、プッシュですね、はい、おー、すごい、すごい、こんな簡単に。いや、そうなんです、プッシュスタートですので、めっちゃすごいですね。スマートエントリーのプッシュスタートですので、簡単に、もちろん乗せるのもね、楽々にできちゃいますね。楽々かけれます。はい、はい、で、Z グレードになりますと、はい、こちらのもう画面、この大きなもの、うん、JBL のスピーカーとナビゲーション、はい、これはもう標準で装備されてきます、はい、なのでこの大きな画面ですね、はい、マルチ画面は、もう標準でこのような形でついてきますので、特にオプションとかではございません。あ、そうなんですね、はい、で、地図がついていて、それに連動したナビ、連動の ETC ユニット、うんうん、こちら下に入ってますけど、はい、こちらも、標準でもうついております。おー、すごい、はいはい、それでは早速先ほど の、はい、あの超高パノラマルーフ、はい、屋根、ちょっとシェードをまず開けてみましょうか、はい、こちらオープンですね。おー、すごい、開きますね。こういう形で電動で最後まで開きます、はい、で後ろの席まで全部ね、はい、ガラスになっております。あ、本当ですね、後ろまで、はい、ガラスなんですけど今外が見えない状態なんですが、はい、これ今見えない状態ですか。そうなんですよ。で、うん、これが、はい、超高ルーフになってるので、はい、そちらの横のもう一個横のボタンですね、今度こちらですね。そうですね、はい、押していただくと、あ、色が変わりました、はい、外がね、これで見える形になります、はい、あ、これ今見えてるんですか、はい、おお、すごい、空が、そのまま見える形になります。これはですね、はい、T コネクトという装備がこちらの車ついてまして、はい、声でも、T コネクトを接続していただければ声でもこの屋根の色自動で変えられます、うん、今押してやってもらいましたけど、はい、手放しで喋るだけでも変わっていただける。そうなんですか、はい、すごい最新。そうなんです、すごい。これは次も一回押してもいいんですか。大丈夫です、押してみてください。あ、また変わりました。そうですね、こういう感じで、うん、なので、空が見えたり見えなかったりと、うん、これでも切り替えがするに。そうです、そうです、そうです。で、暑ければまあ閉めてもらうね、さっきのシェードを閉めてもらうと、ね、これをまた押すと、はい、ですね、はい、まあ、簡単ですよね。ね、めちゃくちゃ簡単。ただね、やっぱり長いドライブとか、うんうん、まあ、やはりあのお子様がいる方とか、うん、非常にやっぱり喜ばれる装備かなというふうに思いますね、はい、すごい使いやすいです ね、 ですね。今回のハリアーから、オプション追加されました、はいはい、便利な機能について体感してもらおうかなというふうに思います。ハンズフリーでこのリアのバックドアが開く機能がついています、はい、すごい。鍵をまず持っていただいて、これですね、ポケットに入れちゃって大丈夫です。ポケットに入れてる状態で、はい、バンパーの下に足を抜き差しという感じでやってもらうと、はい、ドアバックドアが開きます。自動で上がるんですか。すごい、来ます。あ、すごい、開いた、開いた、すごいそうなんです。なので大きな荷物とかいろいろね、荷物を持った状態で車に戻ってきても、はい、今みたいに、あ、確かに、いちいち手でやらなくても、そうなんです、そうなんです、もう荷物こう持ちながらプッてできますね。ちょっともう一回やってみてください。はい、あ、これ閉まるんですか2回になりますね。あ、そうですね、あの1回でいけるはずですね。あ、本当ですか、はい、入れて出すぐらいの作業で。なるほど、もう一回やってみましょうか。はい、おかしいですね。ついに壊れた。いやいやいや、私の足が壊れた。いや、死んでるのかな、まあ、普通にまあ一回ちょっとやるだけでかなり感度はね、はい、足が短いんですかね。いや、そんなことはないと思うんですけど、そうですね、センサーがこちらに入ってますので。なるほど、はい、ありました。非常に便利な、すごい便利、機能いいですね、荷物が置いておくとかにね、はい、あともちろんあのボタンでも閉めれるんですね。そうなんですね。これはまあ前の車でもあったんですけど、はい、あそこの、まあ、絵が描いてあるんですね。はい、届きますかね。こっちかな、はい、おー、すごい、はい、これも標準でもう Z グレードに関してはついてます、はい、すごい、そうです、はい、開けるのも、はい、さっき足でやってもらったんですけど、はい、ここのトヨタのマークの裏側に手を添えるところがあるんですけど、はい、あ、ここですね、うん、それを一回やると開きます。あ、ちょっと触るだけでなりますね。そうですね、おー、すごい、
なのでね、まあ、もちろん手が塞がってない時は出てきてきますし、はい、手が塞がっているか、まあ、足でも出てきますよ。便利です ね、すごい最新。続いては、はい、後部座席、はい、後部座席にちょっと座った感じを見てもらおうかなと思います。はい、で助手席は今、先ほど私が座って、はい、ちょうどいい状態になっている状態なので、そうなんですね、はい、あまり狭くもなく広くもなくなっているんですが、はいはい、後ろの席どうぞ。はい、あ、すごい広いですね。すごい、しかも座り心地も後ろもいいです。そうなんです。非常に、ね、座った感じ、ね、どうですか。疲れなさそうですね、はい、長距離とかでも。すごい、めっちゃいいね、ねんねできる、うん、そこにエアコンの吹き出し口、あ、でその下に USB の充電のソケットが、はい、うん、だから後ろの席でも、はい、例えば携帯電話とか、はいはいはい、つけられるタブレットをね、充電しながら移動できますよというところですね。2人1人1個みたいな。そうですね、後ろ2人あれば2つありますので、めちゃくちゃ便利ですね、はい、今足元だいぶ広いじゃないですか、はいはい、でこれは前の席が究極に狭いわけでもなく、うんうん、程よい状態になっておりますので、これでちょうどいい前も後ろも。そうなんです、大人の方が前助手席座っていただいても、はい、今の状態で全然狭さは感じないですね。そうなんです。ちょっと私座ってみましょうか、はい、全く持って、あ、もう全然足余裕ありますね。お互い余裕が、めちゃくちゃ楽ですね。このまま宇佐部さん、うん、前も座ってみますか。はい、はい、すごい、めちゃくちゃ余裕があります。ですよね、いいですね、いいですね、いいですね、はい、みんな疲れない。乗り心地どうですか。はい、すごい良かったです、広々としてて、ね、はい、やはり後ろも前もすごく広くできていて、うんうん、空間性がよくできていますので、はい、本当に長距離乗っても疲れない、いい車になります。そうですよね、まあ、なのでね、やはり非常に、まあ、人気がある、やっぱそうですよね、車になっております。なかなかやっぱ手に入らないですか。そうですね、手に入らないと、まあ、納期がやはりどうしてもかなり、人気があるためにかかっております。通常納期ですと今の段階でももう来年の6月なので半年以上、そんなに、はい、かかっているお車にはなってるんですけど、ただ弊社の方で、はい、即納車というところで、はい、限定で、台数限定なんですけども、ご用意が、そうなんですね、はい、すごい、さすがですね、はいはい、他通常6ヶ月かかるんですけど、うちですともう即納対応ということで、早めのお車のご用意がございますので、まあ、台数限定にはなりますけども、はい、今、何台かご用意がございますので、そちらの方を、まあ、しかもさらにですね、はい、キャンペーンをやってる 0.9% というこの金利で、はい、ご案内できます。すごい、はい、ただ台数には本当に限定車になってしまうので、うん、どうしても先着順というところにはなりますけども、はい、ご用意ございますので、はい、そちらをご利用いただければ、今見ていただいた素敵な車が、はい、確定する。カラーとかも、はい、お色の方も今3色3色あるんですね。こちらのホワイト、はい、ホワイトパールとプレシャスブラック、はい、あとブラック、あ、めっちゃかっこよさそうですね、はい、で仕様に関しては、まあ、この Z グレードとあとハイブリッドも少しご用意あるんですが、まずこの Z の超高パノラマルーフ付きとパノラマカメラですね、全方位のカメラが付いたもののご用意でございますので、はい、すごい、ご相談いただければと思います。はい、はい、本日は、はい、宇佐美愛理ちゃんにお越しいただきまして、はい、はい、一緒にありがとうございました、はい、ありがとうございました、はい、はい、で、以上と、お車の説明になりますが、最後までご視聴本当にありがとうございました。ありがとうございました。